はい、おはようございます。朝のスピーチャーテレビなんですけど、今日トシ&ナナミさんの回なんですけど、連絡がありません携帯に電話してもですね、ちょっと電波届かないところにいらっしゃる感じがしてですね、今日お休みでございます。ということで私急遽私が出て やっている状態でございますんで、ご了承ください。はい、まあこういうこともたまにはありますね。すいません。よいしょ。ということでね、まあ、マクシデントを楽しむというのが、このスピーチャーテレビの趣旨でございますので、やっていこうと思います。はい。チュチュさん、朝は空気が澄んでいて気持ちがいいですね。本当ですね、今日もね、関東地方もですね、晴れていて、ここは埼玉県の北本市というところなんですけど、まあ、空気が晴れていて、すごく気持ちがいいですね。山本さん、おはようございます。感謝ということで、ありがとうございます。ね、天野さんありがとうございます。ね、この前あれ言っちゃっていいのかな、くまモンのやつをいただきまして、ありがとうございます。よいしょ、はい、こちらですね。ありがとうございます。これありがとうございます。はい、ということで、みよみよさん、おはようございます。アロハ、おはようございます。チョコリンコさん、おはようございます。ジュンさん、おはようございます。レイナさん、おはようございます。チュチュさん、アマモンさん、おはようございます。ちょっと待ってね、よいしょよいしょ、ちょっと待ってね、よいしょ。ちょっと寒いです。涼しいですね。うん、ちょっと晴れてんだけど涼しいという感じですかね。ちょっとね、暖房が足りません。すいません、ちょっと暖房やんないと。はい、ということでね、始めてまいりたいと思うんですけどね、今日急遽パターンはね、何しようかって困っちゃうんですよね。でももうちょっと考えてみようと思うんですけどね。はい、サイマーさんがね、今21のですね、愛の挑戦ワークやっておりますんで、それをですね、ちょっと出してみましょうかね。これ出るかな。ボンボン、よいしょよいしょ。サイマーさん、サイマーさん、ボン、だ、ね、1日目のねやつがね、これですね。ちょっと読んでみましょう。よっこいしょ。すみません、これ逆光になってるんで、スタジオね、実は光を入れなくちゃいけなくて、光を入れなくちゃいけない関係上でですね、ちょっとこう、よいしょ、ちょっと見づらい、モニターが実は見づらいんですね。明るくすればいいか。ちょっと明るくするか。よいしょ。あんまり明るくない。よいしょ。はい、明るくしました。はい。ですね。これだな。これいけるかな。いけます。いくよん。出るかな。あ、出ましたね。おお、ちょっと待って、よいしょ。なんかちょっと頑張ってますけど、結構頑張ってます今。よいしょ。そうですね、これが第1日目のやつなんですけど、出てるかな。はい、この人生はあなたのものです。
自分が誰であるかを知り、その自分を表現し、その自分になりきるためですということですね。書いてありますね。21の愛の挑戦ということなんですけどね。よいしょ、もうちょっと出てくるといいな。よいしょ、よいしょ、もうちょっとあってね。よいしょ、よいしょ。あれ、どこ行っちゃった。あ、なんかどんどん出てる。はい、ということで、これ21の愛の挑戦ということなんですけどね。これのサブタイトルが、サブでちょっと書いてあるやつがですね、自分の人生を変えたいと願うならば、その体験をしている自分の今を意識することが大切です。日常のさまざまな体験の中で自分が何を感じているのか、自分の内側で何が起ころうとしているのかを理解するのが難しい時があります。そんな時に自分をよく深く理解するために役立つ方法が意識的な呼吸ですということね。意識的な呼吸をしてくださいということですね。で、今日の練習は、今日は呼吸から始めます。すでに呼吸していると思われるかもしれませんが、意識をして呼吸をしてみてください。2分間この練習を試してみてください。鼻から息を吸って数秒間息を止めてください。それから息を吐き切ってください。もう一度、息を吸いますが、今度は4秒間ゆっくりと、数えながら吸ってください。同じように4秒間かけて息を吐いてください。自分の呼吸の声を音を聞きながら、このリズムでゆっくりと呼吸を続けてください。ゆっくり意識しながら呼吸を続けると、体の中で何か感じますか？頭の中の思考はどうなりますか？自分の中の光景をいろいろ意識しながら、数分間呼吸を続けてみてください。はい。あと、今日の挑戦というのが書いてありますね。ちょっと時間があるとき、急いでいるのに渋滞になったときとか、待ち合わせの友人を待っているときとか、いつものパターン、イライラ、怒りなどにならないで、この練習を使ってゆっくりと数えながら呼吸をしてみてください。あなたのエネルギーを変えることができましたか？自分の体験は自分の力で変えると少し自信が持ったのではないでしょうか。21の愛の挑戦をメールで受け取りたい場合は、こちらから申し込みができます。あ、これ違いますね。失礼しました。はい。ということで、この今日の1日目の挑戦なんですけど、ちょっとやってみようと思います。2分間ね、ちょっと意識して呼吸をされてみてください。鼻から息を吸って数秒間息を止めて、そして息を吐く、これ4秒間ゆっくりね、吐いて吸ってをしてくださいね。これちょっとやってみたいと思うんですけどね。これ2分間ちょっとやってみますね。もしもし、小泉です。はい。はい。どうでしょう。ああ、はいはい。とりあえず今ね、代行で今、テレビをやっているんですけど、あ、はいはい、大丈夫ですよ。はい。大丈夫ですよ。はい。はい。すいません。じゃあ、また、はい。
はい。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 あの、テレビの皆さんに何か挨拶ありますか？はい、はい、寒さに負けないで、今日は暖かいのかな、今日す、まあ、ちょっと涼しいですね、まだね、ねえ、はい、なんかでも、ちょっといろんなことがありそうですけど、まあ、売れっ子ですからね、今ね、売れてきて、今、大変お忙しい感じで、いっぱいこうやることが、ね、出てきてますからね、本当にもうバタバタで、はい、昨日なんか帰ってこれなかったし、はい。申し訳ないです。とんでもないです。はい、またよろしくお願いします。はい、どうもありがとうございます。ご活躍をお祈りしております。ありがとうございます。すいません。お願いします。はい。はい。ということで、としさんがちょっと来たんですが、ちょっとバタバタで忘れておいたいですね。まあいいや、まあ、まあ、ちょっとその代わり、サイマーさんのやつ今ちょっとやれてますからね。サイマーさんのやつやりましょう。はい。ちょっと私が今出てなかったですね。少し、あ、私出ながらちょっとやろうかなと思うんですけどね。はい。ちょっともう一回ちょっと戻りますね。4秒間息を吐いて、あ、どっちだっけ、どっちだろう、先、どっちだっけな、吸ってか。吸って。止めて、吐いて、吸って、はい、ありがとうございます。ということで、まあちょっとどういう感じですかね。まあこう頭の中の思考が止まったりとかしたんじゃないかなと思うんですけどね。まあ考えちゃう人もいるかもしれないですけどね。まあ呼吸をするってことが今を意識するということでね、そういうことだと思うんですけどね。まあ、つまり今に生きなさいということでしょうかね。第1回目のやつはね。はい。ということで、ちょっと違うとこ見てみようと思うんですけどね。ちなみに今テレビちょっと出てますけど、これ。愛が鍵となる。サイモン。あ、これ違うわ。これ違うな。これは違うな。21のやつと違うな。よいしょ。これですね、21の愛の挑戦ね。これになってますけどね。これ2日目、今日のやつがこれですね。
これも紹介してみましょう。あ、これ出てた、僕今出てなかったかな、失礼失礼、ちょっと出てなかったかな、失礼しました。今やってるのはですね、これサイマーさんの21の挑戦のご紹介をしております。これね、はい、今日のね、2日目のね、愛の挑戦はこれですね。勇気を持ってあなたが想像すらしていなかった未知の世界に踏み込んでください。サイマン。あ、こういうやつですね。禅の教えとかとちょっと似てるとこがあるな。21日愛の挑戦2日目です。勇気を持ってあなたが想像してすらしていなかった未知の世界に踏み込んでください。サイマーさんですね。人としてあなたという存在、今ここにあなたはどうありたいと願いますか？普段は自分がどうあるのかという内面に気を向けずに、自分が何をするかという行い、外面ばかりに気を取られています。一日の成果はその日どう行動し、どれだけやりこなしたかで満足し測られています。しかしあなたの人生に本当に深く影響を及ぼしているものは、何をしたかではなくて、あなたの内面がどうあったかによるのです。ああ、なるほどね。やっぱさすがですね、内面をやっぱりきちんと充実してくださいということなんですね。今日の練習です。いつは思いついたらすぐ行動に移していますが、数分間静かに座ってみてください。そうすることで何か気づくことはありませんか？何もしないで静かに座るということは難しいですか？何かをやらなければという気持ちになりますか？その時自分の様子をじっくりと観察してみてください。ハートを意識しながらゆっくりと深呼吸をしてください。何か感じますか？自分の呼吸とハートを意識することで、何か変わりますか？ということで今日の挑戦は1時間前になるタイマーをかけてください。携帯かコンピューターでも良いかもしれません。タイマーが鳴った時に全ての行動を1分間止めてください。自分の中何が感じる、起きているか感じてみてください。そしてこの意識を持って次の1時間の行動に入ってみてください。行動する自分と存在する自分の2つを両立できますか？なるほどね。こうなかなか面白いやつですね。これブラマクマーリスさんでもやってたんですけどね、これね、インド の, あの団体なんですけどね、結構これインドではやるやつなんでしょうかね。はい、ということで、まあ、こういうのがやっておりますんで、 こちらのサイマーさんの、21の愛の挑戦はですね、スマホとか、あ、スマホじゃないや、すいませんね、フェイスブックと、インターネットのメールでですね、受け付けておりますので、参考にしていただければと思います。ちょっと前のところにはちょっとあるんですけど、今パッと出ないので、ね、出るかな、あ、ちょっとパッと出ないんですいません。はい、ということで参考にしていただければと思います。はい、よいしょ。ということで21の愛の挑戦を紹介させていただいたんですけどね。はい、マンモンさん、呼吸は取れたての味になった感じで新鮮でした。感謝。なるほど。ショエツクさん、おはようございます。プリンさん、おはようございます。チャールさん、おはようございます。レイさん、ありがとうございます。また録画を見ます。T さん、お任せでカードお願いします。今日も素敵な一日をということでね、ありがとうございます。それでは、そっかそっか、あ、じゃあ行かれちゃったかな。はい、翔子さん、おはようございます。梅子さん、おはようございます。ケイケイさん、 Y さん、おはようございますということでね、今日もスピーチャーテーブルやっておりますけどね。はい、いろんな、だんだんいろいろまた来てますけどね、ちょっとこれマトリックス、失礼しますね、マトリックスイナジティックスがちょっと届いておりますね。こちらをやれということなんでしょうかね、私ね。ちょっと見たらやっぱりこれマトリックスエナジティクスってね、
まあ、ここ書いてますけど、シータヒーリングとリコネクション、シータヒーリングに並ぶ劇的なヒーリング法登場ということで、ね、ちょっとこれちょパッと読んでるんですけど、ね、すごい病気が治っちゃうみたいな流れでね、これもまた面白いですよね。これ新しい現実にしちゃうことですかね。これちょっともっと読み込まないといかんの、いかんのですけどね、ヒーリングをしちゃうことによってね、こうなんだろう、結構ね、なんだろう、これね、表現していいのかな、例えば今側弯症っていうのがこうよく出てくるんですけど、これ治っちゃうっていうんですね、バッと、まあ、ヒーリングしてる人の例とかがちょっと載ってますけど、よいしょ、こういう感じですかね。まだちょっとね、読み込んでないんでね、ちょっと完全にご紹介することはちょっとでき難しいんですけどね、2ポイントって言って2箇所を押さえることでちょっと直すっていうのが分かりますね、でタイムトラベルとかね、そういう話とか、ね、書いたんですよ。あとパラレルワールドとかね、そういう話が書いてあって、あとハリーポッターのね、その内容を地でいくようなものだみたいな表現がちょっとありますね。だからちょっとすごい、ね、新しい現実を引き込んじゃうっていうか、違う次元のものを持ってきちゃうみたいな感じですかね。あ、そうそう、これいろいろありましたけど、そう、目が見えるよ、目をね、これちょっと変な話なんですけど、目をカッターで刺しちゃった子供がいて、で見えなくなった子供がヒーリングをまた、光を感じるようになったとか、あと見えなかった、音が聞こえなかったおばあちゃんがその、ね、音が聞こえるようになってきたとか、耳がねとか、いろいろこういろいろ出てるんですよね。やっぱりこれちょっと医療がね、ちょっとすごいですよね。この前ファニエルさんがですね、ほら、腫れてたね、その火傷のやつがすぐ治っちゃったって話があったんですけど、まあそのそういうねとこにちょっと近いかもしれないですよね。ということで、ね、ちょっとマトリックスエナジティクスがちょっと来ておりましてですね、こちら私なんかするかもしれません、わかんないけど、流れでなんか来てるんでね、来てればやるってことかなっていうその流れでやってますけど、はい、ね、シータヒーリングもたくさんいるんですけど、こっちもまた面白いんでね、ここに書いてあるのは平行宇宙と空中浮遊と透明化とテレポーテーションって書いてますよね。ね、読まなければちょっとね、ここね、これまあどっちかっていうと、やっぱ外国人の本はね、理屈が多いからそこが大変ですね。まあでもそれ読まないとしょうがないの、わかんないからね。限界はないって書いてますね。限界はないんだね、ないって書いてますね。例えばね、私思うんですけど、病気例えばね、食べ過ぎたりするとね、やっぱりね、まあ糖尿病の感じがなったりする、すごく節々が痛んだりとかそういう場合とかあるんですよ。すごく食べちゃったりとかね。でその時にね、それで病院行っちゃって、で糖尿病だって診察される手もあるんですけど、そこでねちょっと行かずにですね、自分でちゃんと管理して、治しちゃうとね、治っちゃったりしますよね。全然あとそういった状態でなくなっちゃうんですよね。だから人間っていうのは一時期悪くなるってことはあり得るんですよね、いろんなことでね。だけどその後にその
病気だってしちゃうと本当に自分が病気だと思い込むと病気のままになっちゃう時があるんですよねと僕は思うんですけどね。だから諦めるっていう言葉があるんですけどね、諦めちゃうと本当に病気になっちゃう。つまり諦めちゃうっていうのは諦めてるんじゃなくて明らかにしてるってことなんですけど、諦めちゃうとつまりそれによって病気が確定しちゃうんですよ。だから確定しないでおいてそれで治しちゃうっていうかね、まあ病気の状態もあるかもしれないけど治る状態もあると。で2つ共存させておくんですよね。でこれちょっと量子力学的なところにちょっとすごく近いんですけど、これ僕のちょっと今考えなんですけどね、だから病気があるっていう状態とないっていう状態を2つ置いといて、あるっていう状態の方にフォーカスしてそちらに持ってっちゃうんですよ。でそうすると、それは来ないんですよ、病気来ないんですよということがあるかなと僕は思ってるんですけどね、まあ、そういうことを私はちょっとしてますけどね。だから病気みたいになってもそんなにちょっとね、すごいちょっと考えてみるというかね、何か絶対それがもうなっちゃってそれから抜け出れないんじゃなくて、そこで新しい未来も作れるっていうかね。で、自分で確定しちゃいけないんですよ。だから今の状態はある、変わりうるっていう自分で思っていることが重要だなと僕思っていて、でそこで確定しないんですよ。もう絶対治らないとかね、そういうことは思わないんですよ。それでそうするとこう新しい現実を引き寄せる、感じもしますけどね。はい、はい、なんだろう、ジュさん、21は神聖な数字で万物がパワーを放出する数みたいですね。あ、そうなんですか。七色ピピさん、おはようございます。あ、そうかそうか、これ21はあれですね、サイマーさんのやつですね。はい、メイプルさん、おはようございますということでね、今日は、トシさんが放送の予定だったんですが、やんごとなく事情でですね今日ちょっと今日やれなかった、私が代行でやっております。はいね、ということでまたリクスの話とかありましたけどね、はい、じゃあカードでいきますかね。今日どうしようね。はい、ピンときたことからいきましょう。じゃあレイラさんからいきますね。はい、よくしょ、レイラさんのカードはこちらです。パーフェクトタイミングです。ちなみに今日は、エンジェルガイダンス、デイリーガイダンスフロムユアエンジェルスを弾いております。レイラさんにはパーフェクトタイミング、完璧なタイミング、インスピレーションに従って行動するために今ほど完璧なタイミングはありません。今がチャンスです。いくつもの扉が大きく開かれています。私たちと一緒に前へ進みましょう。ためらったり先延ばしにしたりするのは禁物です。木は完全に熟しました。成功は約束されています。すべてのことが、そしてすべての人があなたの味方となってくれるでしょう。素晴らしい結果があなたを待っています。このカードは祈りに対する答えがもたらされる前にしなければならないことがあるという事実を知らせるものです。天使は行動を起こすのがまさに今であることを告げています。これまで何度も言ってきましたが、天使は常にあなたと一緒にいます。物事に臨む時の態度は時と場合によってそれぞれでしょう。物事に臨む、しかしエネルギーと行動を通じ願っていることを実現させようとする気持ちに変わりはありません。願望の実現、望む結果に向かって第一歩を踏み出せば、あとは真羅万象が救いの手を差し伸べてくれるのです。行動するのは今、ぐずぐずしなければ状況は自ら良くなっていく。意思決定、過去の失敗はタイミングの悪さの故に起きたということで、パーフェクトタイミングというねカードが来ております。参考になりましたら幸いです。はい、次の方ですね。よいしょ、よいしょ、次はね梅子さんかな。
その間にいたらごめんなさいね。よいしょ。よっこいしょ。はい、梅子さん。はい、梅子さん、こちらです。また綺麗な、カフなんだけど、ですけど、よいしょ。はい。What do you desire?あなたは何がしたいのでしょうかという感じですね、これ。あなたの望みということですね。あなたの望みは何ですかという感じですね。梅子さんは心が赴くままに自分の人生の脚本を書くことができます。自分がしたいこと、望むものが何なのかをはっきりと自覚して、それを受け入れる気持ちが生まれれば、まるで魔法のように望むものすべてがもたらされるでしょう。あなたは次に何をなすべきかを示してくれる印を待っていたようです。それがこのカードを引いた理由です。天使は答えが外側から来るのではなく、あなたの内側からもたらされる事実を知らせています。変化を起こすためには、まず自ら欲するものを、自ら決めなくてはなりません。瞑想のための時間を作り、心に宿る真の願望を見極めましょう。あなたには他のすべての人と同様に最高のものを得る資格があるのです。願望を実現するために前向きなイメージを思い浮かべて前向きな言葉を使う、願いをはっきりさせる、願いが実現することを祈るとき恐れの気持ちや罪の意識をすべて解き放つということですね。 What do you desire? あなたの望みというカードが来ております、ね、ガーデニングみたいなことをしている天使さんでしょうかね。すごい綺麗な絵なんですけどね。はい、ということで次行きましょうね。本当にドリーバーズさん系のカードは綺麗ですよね。はい、ではみよみよさん、プリンさん、七色ピーピーさん、チュチュさん、チョコリンクさんの順でちょっと引いていこうと思います。みよみよさんはこちら、デイドリーム、空想。みよみよさんがより多くを空想すれば私たちの声をよりよく聞くことができるようになります。心と体の緊張を解きほぐし、より多くのものを受け入れる気持ちになってください。想像力を自由に羽ばたかせましょう。映画のように脳裏に思い浮かぶものを見つめながら、感覚、イメージ、そしてひらめきに意識を集中させ、想像力を育んでください。このカードを引いた理由は、より大きく心を開き、新しいアイデアを受け入れてほしいと天使たちが願っているからです。空想は決して悪いことではありません。インスピレーションと新しいアイデアを得るためには、とても大切なことなのです。何かを起こそうと思ってはいけません。さまざまな思考を浮かぶままにさせましょう。浮かぶままに任せましょう。想像力を自由に羽ばたかせてこそ、新しい角度から物事を見られるようになるのです。空想によって生まれたアイデアをノートに記録しておいて、天使に祈りを捧げ、実現させるための導きを与えてもらうのも良いでしょう。導きが示されたら、すぐに従いましょう。その他の意味です。新しい可能性を受け入れる。大きな夢を見る。心と体をリラックスさせ、いつまでも一つのことにこだわらないということで、デイドリーム、空想というねカードが来ておりますけどね。はい、参考になりましたら幸いです。はい、ということで次ですかね。よいしょ。次が、あれ、みやみさん、梅さんやって、みやみさんプレーンやって、プリンさんかな、次。間違ったらごめんなさい。プリンさんですね。プリンさんは、リワード・ユア・セルフ。恩恵ですね。よいしょ。ごめんなさい。自分へのご褒美ですね。最近のあなたは与えてばかりでした。そろそろ与えられることを考えても良い頃です。自分にとって意味のある方法で、自分にご褒美をあげましょう。与え、そして与えることのバランスをうまくとっていれば、エネルギーと気持ち、そしてやる気をポジティブに高く保っていることができるのです。このカードを聞いたあなたは、最近かなり仕事に追われていたようです。天使は少し休んで自分にご褒美をあげるための時間を作るように語りかけてきています。報酬を必要としない人はいません。もちろんあなたも例外ではありません。やる気を起こさせてくれるのは、些細なことなのです。
ちょっとしたことでエネルギーが生まれ、気分が良くなり、意欲が湧きます。自分に投資する気持ちで心と体をいたわりましょう。自分に与えるものは品物でも旅行でもしたかったことでも構いません、思いがけないご褒美をもらったあなたのインナーチャイルドが喜びで満たされるのことを感じ取ってください。その他の意味は、今日は仕事を休む、たまには贅沢をする、与えることと与えられることのバランスを取る、自分に対して与えられたこと、与えられることを許す、自分が成し遂げたことを、評価するということで、リワードユアセルフということで、こちらのカードが、来ております。参考になりましたら幸いですね。ティディもね、昨日ちょっとお休みさせていただいてね、なんとか温泉とかね、健康ランドでもないんだけど、まあ、その温泉の湧いてるとこ行ってね、入ってきました。やっぱ体をね、温めてあげると体喜びますってね。だからたまに自分に恩恵をやっぱ与えないといけないですよね。うん、昔はね、やっぱり本当にスピーチやる前っていうのはね、もう働くとこまで働いてね、もう疲れて寝てましたけど、そうじゃなくて最近はちゃんと休むってことを覚えましたね。自分に対してもちゃんとこうご褒美あげるってことをね、やっておりますけどね。はい、それでは七色ピッピさんですかね。よいしょ。はい、七色ピッピさんの方はこちらです。ライフパーポス。よいしょ。人生の目的。ナナイルピピさんの人生の目的とは、自分自身そして周囲の人々に喜びをもたらすことです。目的が見つからないからといって心配する必要はありません。心配する代わりに喜びをもたらすことに意識を集中させればよいのです。そうしていれば、あなたが担うべき目的を、おのずと明らかになる。あなたが担うべき目的はおのずと明らかになるでしょう。人生の目的を見つけるために苦しむ必要はありません。それがこのカードに宿るメッセージです。意味のある仕事を通じて、大きな額のお金を手に入れる具体的な方法について思い悩む必要はないのです。今の仕事を辞めて新しいことを始める必要もありません。あなたが持って生まれた願望や才能、そして、情熱が指し示す方向に進んでいけばよいのです。一つだけ忘れてはならないことがあります。それは自分自身と周囲の人々に対して喜びをもたらすという原則です。人生の目的ははっきりとした形で定義されなければならないものではありません。なぜならそれは過程であり分離できるものではないからです。その他の意味です。仕事やお金に関する心配はすべて神と天使に委ねる。あなたは自らの人生の目的に向かってまっすぐに歩いている。今のあなたがしていることこそが人生の目的の一部である。自分の人生の目的を、尊びながら一歩一歩確実に進む。将来に関する不安のすべてを天使に委ねるということで、ライフパーポスという、ね、カードが来ております。参考になりましたら幸いです。はい、次チュチュさんかな。ちょっと他の読んでいますね。よいしょ、大丈夫かな。ああ、ありがとうございます。チュチュさんありがとうございます。助かります。ちょっとこう読んじゃいますかね。チュチュさんいきますね。あ、これチュチュさん、これ順番のときに手紙のマークを使うなんていいですね。はい、よいしょ。チュチュさんはこちらでございます。よいしょ。はい、これ、チャージインダイレクション、方向転換、チェンジインダイレクションかな。チュチュさんが今体験している変化は、チュチュさんの中で新しく生まれた意思によって起きているものであり、私たちの導きと愛に対して大きく心を開こうとしている気持ちの表れです。あなたは今もそして将来も守られています。今読んでいる道をそのまま進み、望みというのを豊かな結果を手に入れてください。このカードは人生をよりポジティブな方向に変えていくために必要な変化を意味します。以前は魅力的に思えた生き方も人間的成長とともに色褪せて見えることがあります。それは、それに伴い、友達や、余暇の過ごし方なども変わっていくでしょう。あなたの中に芽生えた新しい興味と情熱が新しい生き方と仕事を決めるのです。
変化を恐れることはありません。天使が常に先を歩き、導きを与えてくれるからです。引き寄せの法則によって新しいチャンス、そして新しい人との関わり合いがもたらされるでしょう。引き寄せというか引力ですかね。これは波動共鳴の法則ですね。どっちかというと、まあ、その人のね、チュチュさんがこう意識が上がってきたりとかすると、まあ、そこにああこう集まってくる人たちも変わってきちゃうんでね。はい、その他の意味です。人生の新たな局面、新しいプロジェクトの立ち上げ、妊娠や出産、あるいは養子縁組、今は理解できなくてもあなたの人生に加わった要素は必ず祝福をもたらすということで、チェンジインダイレクション、方向転換というね、カードが来ております。参考になりましたら幸いです。コウノトリさんが地図を見て天使と見てるやつですね。可愛いですね。はい、ということで次ですかね。はい、チョコリン、あれチョコリンコさん終わらなかったっけ。チョコリンコさん、まあそうか、チョコリンコさんやってないですね。はいはい、ごめんなさい。よいしょよいしょよいしょ、そうですね。はい、チョコリンコさんですね。はい、みやみやさん、デイリーガイダンスオラクルカード、デイドリーム、ポジティブな空想を頼みますという、あ、楽しみますということですね。プリンさん、自分にご褒美、小さなことでも自分にご褒美を与えることで、ま、満たされるものからまた新たなエネルギーが生まれますよねということで、そうですね。はい、ウィズさんおはようございます。ということで、やっていこうと思うんですけどよいしょ、チョコリンコさんか、ピョコン。はい、チョコリンコさんは Go for it ですね。このカードはね、あのデイリーガイダンスオブル、フロムエンジェルスなんですけど、これはねデイリーガイダンスだから非常にね、あの引きやすいんですよ。あの分かりやすいカードが出ますね。Go for it はね、思い通りにするですね。チョコリンコさんの祈りの言葉、そして前向きな気持ちから生まれた願望はしっかりと聞き入れられました。私たちは今あなたの置かれている状況を生まれた時から知っています。これから先も今まで通り関わる人すべてに目を配りながら見守っています。歩みを止めないでください。あなたは正しい方向に進んでいます。そのまま進めばあなたは、遠いところまで行くことができるんです。このカードはあなたが今置かれている状況に対する励ましです。あるがままでいれば良き結果がもたらされるでしょう。なぜあなたは愛を放ち続け導きにすごめんなさい、なぜならあなたは愛を放ち続け、導きに従っているからです。その他の意味です。今はチャンス、躊躇は禁物。あなたは正しい方向に進んでいるとき、ごめんなさい、あなたは正しい方向に進んでいる。あなたのひらめきは神聖さに満ちている。天使の目には素晴らしい結果が映っていますということで、 Go for it ですね。思う通りにするというカードが来ておりますけどね。よいしょ、参考になりましたら、幸いです。こちらですね。はい、それは次はメイプルさんですね。はい、よいしょよいしょ、よいしょ、それでは次ですね。はい、メイプルさん見てみましょうね。メイプルさんこちら、メイプルさんはエナジーワーク、エネルギーワークですね。人生とはエネルギーの塊です。あなたの肉体は愛に反応するエネルギー場に他なりません。
あなたの手と心はあなたが愛する人に対して癒しのエネルギーを送るための道具です。あなたがこのカードを引いた理由は、天使がエネルギーを媒体とした自然治癒を進めているからです。霊気や気功を使う治療についての情報は、書店などに行けば簡単に入手できます。天使はあなたがこうした種類の自然治癒を自らの意思で始めることを進めていて、それと同時にあなたの人生の目的が癒しと深く関係している事実も示されています。自然治癒について勉強したことがある、あるいはこれからしようとしている人が秘める卓越した才能を暗示しているのです。その他の意味です。自宅をはじめとする場所のエネルギーの浄化。知らず知らずのうちに吸収してしまったエネルギーの浄化を定期的に行う。白と紫の色に包まれた自分をイメージし、悪しきエネルギーから身を守る。エネルギーヒーリングを勉強する。ということで、エナジーワークということね。こういうカードが来ております。参考になりましたら幸いです。はい。次が、じゅんさんかな。はい。じゃあ、じゅんさん、いきます。こちら、ピシッと。じゅんさんは、ウェディングですね。これね、私ね、この、韓国でね、修行中にですね、勉強中にこれいっぱい出てたんですけど、なんかソウルメイト来るのかなと思ったんだけど、ソウルメイトじゃなかったっていう。まあちょっと読んでみますね。結婚とは2つの魂が愛と尊敬、そして契約によって結ばれることです。結婚とは長い時間をかけて愛を育んでいくことに他なりません。結婚式の日は愛の力に対する信念で契約を結ぶ日です。結婚した日の気持ちを忘れず、日々の生活に息吹を送り込んでください。あなたの質問には結婚が関与しているようです。それを感じた天使がこのカードを送ってきました。近い将来結婚する人と出会うかもしれません。天使はまたパートナーと愛を、誓い直すことを進めています。このカードは愛とポジティブなエネルギーで満たされています。愛とロマンス、可能性に対して大きく心を開き、結婚式の日を楽しんでください。その他の意味です。プロポーズやとても条件の良い仕事の話を受ける。あなたの内部の女性エネルギーと男性エネルギーが調和し、結婚した状態になっている。招待客として出席した結婚式でとても大切な人と出会う。恋人と結婚について話し合う。近い将来結婚相手に出会う。友人あるいは家族の一員が近いうちに結婚する。ということですね。で、私のこのね、このカードの理由はですね、あなたの内部の女性エネルギーと男性エネルギーが調和し結婚した状態になっているっていう、これを暗示するカードだったんですね。はい。だから必ずしも結婚するわけではないんですけど、まあ、結婚するっていう意味もありますんでね、あとね、相手と、愛をまたこう取り戻すというかね、そういう意味もあったりしますよね。参考になりましたら幸いです。ということで、はい。ちょっと次かな。そしたら次が、シノンさんですかね。はい。よいしょ。はい、シノンさんはこちら。See only love。愛だけを見つめる。失敗や過ち、そして誤解は忘れましょう。あなたが目に映すべきは、あなた自身を含めて全ての人に宿す愛だけです。そしてどんな状況にも必ず愛が宿っています。愛だけに意識を向けることによって、思いもかけない形の癒しがもたらされるのです。このカードは全ての人、そして全ての状況を天使の目から見るように促すものです。愛に意識を集中すれば、愛なき者は目の前から姿を消すでしょう。光を当てれば暗闇は消え、目の前が明るく照らし出されます。それと同じことです。助けが必要なときはいつでも天使に声をかけましょう。あなたと一緒になって天使の視線から物事を見るということを教えてくれるでしょう。その他の意味です。性格や自我は無視して、うちに宿った天使の姿を見るように努力する。これ難しいと思うならば天使が手伝ってくれるそうです。あと許す。あと怒りや痛み、非難の気持ちを天使に向けて解き放つ。恐れでなく望むことに意識を集中させる。
ということですね。See only love、 愛だけを見つめるというカードが来ております。参考になりましたら幸いです。はい、ということで次千春さん、よいしょよいしょ、よし、千春さんはイノセンスですね。無邪気さ、罪を負った人など一人もいません。神の手から生まれた人間の本質を変えられるものなど存在しないからです。何か重く感じているものがあるならば、私たちに委ねてください。私たちはあなたの心と体を軽くすることができます。あなたの本当の姿を覆い隠してしまう罪の意識や怒り、非難の気持ちもすべて分け渡してください。心に宿る安らぎを思い出し、生きることを楽しんでください。あなたが置かれている状況、そしてそれに関わる人すべてに罪はないという事実を知らせるカードです。もしあなたが少しでも罪の意識を感じているのであれば、それは天使に委ねてください。すべての感情の中で一番低い周波数を宿しているのが罪の意識です。低い周波数の感情は負のエネルギーを呼び起こせるものに他なりません。あなたがもし他の人が作った罪を非難しているならば、カードの意味はその人が宿す神、神聖を見出し、状況を癒しなさいということになります。信頼できない相手といつまでも付き合っていることはありませんが、毒に満ちた感情や思考を浄化しておけば、あなた自身のためになるのです。誤解はすべて悪気のない失敗から生まれるので、天使はあなたにその事実を知ってほしいのです。その他の意味は、他の人の身になって考える。自分を許し、後悔を解き放つ。いさかいは誤解から生まれているかもしれません。自分自身、そしてすべての人々のが宿すインナーチャイルド、内なる子供を尊ぶ。表面だけではなくて、その下に広がる聖なる秩序、そして完全さが宿す真実を知るということですね。はい。ということで、イノセンス、無邪気さというカードが来ております。参考になりました幸いです。はい、どこまで行ったっけ、千春さんまで行ったんだっけ今。ちょっと二飛びきになったらすいませんね。はい、よいしょ、飛ばしたりとかしたら行ってくださいね。よいしょ、チャルさんやったっけ俺。ちょっと今覚えてないな。やばいな。シノンさんまで行ったのかな、チャルさんまで行ったのかな。うん。ちょっと読んでます。ちょっと、どこまで行ったって書いてください。チズさん、今劇的に必要な変化が起こっているように感じます。コウノトリさんが新しいチャンスを運んできてくると信じて歩みたいと思います。素敵なカード、ありがとうございます。うん。はい。チョコリンゴさんは思い通りに進みます。メイプルさん、メッセージありがとうございます。放送時間が大丈夫でしたら、近々沖縄に行くので、ガンガーラの谷に行くのを楽しみにしています。谷おすすめの場所や、食事のお店などを教えていただければ嬉しいです。よろしくお願いします。食事のお店か、ちょっと名前がちょっとわかんないな。まあ、結構ありますよね。うん。あのね、おすすめの場所はね、あそこですね。山登りですね。まあ、普天間さんって方と一緒に行ったんですけどね、あそこなんていうんだっけ、あの山、小金山で検索すると出てくると思うんですけど、ちょっとあそこ高いんですが、あそこちょっと面白かったですね。あの時ね、ご神事になってたんですよ。ご神事というかね、小金山はちょっと修行の山で、その登っていく、まあ、それも設定なんでしょうけどね、何かを学ぶためにこう上がっていくっていうかね、こうそれを上がっていって、あの時はね、一人一人その人にこうメッセージっていうか来るっていうね、ことだったんですね。本当に全員に来たんですけどね。だからその人の気づきを促すために、その山に登ったっていう形があって、すごく面白かったですね。小金山っていうのがあるんですけど、ちょっと
名前、ちょっと違う名前もありますね。名前ちょっとパッと出てこないですけどね。はい。うん。ということで、北の方にあるところですね。あ、千春さんまで来ました。ありがとうございます。助かりました。はい。じゃあ次行きましょうかね。じゃあ、翔子さん行きますかね。はい。はい、翔子さん、こちら。グランドユアセルフ。よいしょ。地に足をつける。肉体そして物質世界の概念から意識が離れてしまうと揺らぎが生じます。天界に思いを馳せて意識を漂わせるには楽しいことですが、あなたには物質世界ですべきことがあります。私たちは精神世界と物質世界の概念におけるバランスをとり、あなたの人生が満ち足りたものとなるようにお手伝いをします。このカードは、あなたのエネルギーと意識が物質世界に向けられる必要があるという事実を示しています。最近のあなたは、ぼーっとしている、考えがまとまらない、あるいは物忘れをするといったことが多くありませんか？このカードを引いた理由は、まさにそこにあります。地に足がついていない状態とは、意識や注意の置きどころが上がりすぎていることを意味します。心と体が離れ離れになっている状態といったら分かりやすいでしょう。肉体を持って生きている人間である以上、精神世界と物質世界とのバランスを取らなければなりません。不自然な状態を治すために何をしたらよいでしょうか。文字通り、地に足をつけて歩けばよいのです。裸足になって芝生や土の上を歩いたり、足をさすったりしてみましょう。ジャガイモや人参といった大地が育む野菜を食べることも効果があります。植物に触れ、自分の足から根が生えて土の中に広がっていくのをイメージすることも良いでしょう。地に足がついた状態にあれば、集中力がもたらされ、天使とのコミュニケーションがより良い形で取れるようになるんです。その他の意味です。ガーデニングに勤しむ、花の香油を使う、食生活をはじめとするライフスタイルを変え、肉体的精神的な覚醒を促す、理解しやすい現実的な言葉遣いをする、人との関わりの中でも地に足をついた態度を保つ、もう一回言うのか、人との関わりの愛の中でも地に足のついた態度を保つ、母なる大地に愛を送るということですね。はい、グランドユアセルフ、地に足をつけるということですね。はい、ちなみにね、すごい上級者のパターン、上級者の方法なんですけど、グランディングできない場合ね、コーラを飲むというね、すごい裏技があって、ちょっと体を痛めつけるんだけどね、それね。まあ、コーラを飲んでもね、実は、地に足がつくという話があるんですよね。まあ、ちょっとこれ裏技ですけどね。はい。ちょっと体に悪いタイプの裏技です。はい。ね、次、よしみさんですかね。はい。今日ずっとデイリーガイダンスをずっとやってますね。今日は、デイリーガイダンスオブエンジェルスをずっと読んでますけど、まあずっとやったから違うのにしましょうかね。ね。違うのにしてみましょう。次の順番は、よしみさん、KKY さん、さよさん、はとむぎさん、まんもんさんの順でやる予定なんですが、これだ。今日エンジェルの日だね、ちょっといっぱい。よいしょ。こちら、これ、セイント&エンジェルス。ね。まあ、その、聖人とエンジェルのカードですね。これもなかなかいいんですよ、このカード。はい。それでは、引いてみましょう。それでは、よしみさんですかね。よしみさん。スイートネス。よいしょ。優しさ。これは守護天使ということで、ね、ガーディアンエンジェルが来てますけど、守護天使は人生の喜びに気づき、それを楽しむようにと言っています。よしみさんには、よしみさんは素晴らしい人です。その、幸せと喜びを味わわせてあげましょうと語りかけています。これまでの人生経験によって、かたくなに生きてきたと感じているならば、守護天使がよしみさんの反発心を抑える手助けをしてくれるでしょう。そのままであなたは、自尊心を保ち安全でいられるのですこれは自分自身に優しく接するようにというあなたへのメッセージでもあります。
自分にご褒美を与え親切にしてあげてください。仕事優先 で遊びの時間はなしという主義で頑張りすぎてはいませんか。自分を一番愛せる人になり余暇の時間を作って遊び、そして仕事の成果を享受するようにしてください。守護天使は人間関係に優しさをもたらすように助けてくれるでしょう。例えば相手を思いやって話をする、親切心から行動する、寛容な心を持つ、心を込めて挨拶をする、思慮深くなるなどのアプローチがあるでしょう。あなたが周囲の人たちに特別な思いやりを示すと、きっとたくさんのお返しがあなたにやってくるでしょう。神と守護天使はあなたがもう一度人生に恋をして人生の芳醇な甘さを味わえるようにしてくれています。ということで、スイートネス、というカードが、来ております。参考になりましたら幸いです。次ですね、今よしみさんかな、つか KKY さんかな、はい、KKY さんはこちらです。ポーズ、ビデオとかにポーズボタンってありますけどね。小休止、これもガーディアンエンジェルですね。ガーディアンエンジェルは次に進む前に一休みするようにと言っています。この休息の間、自らの正直な思考と感情を確かめる時間をとってください。最近あまりにも早く進めすぎてしまったために、周りの人たちの願望とあなたの願望を混同してしまっている可能性があります。時間を確保し、心から自分に正直になってください。あなたは何を望んでいるんでしょうか？何をするのが適切だと思いますか？神が望んでいることを知るために祈りを捧げてください。先に進む前に迷いをなくすことができるでしょう。行動を起こす前に問いかけをして問題を解決してください。延期するとかプロジェクト全体をキャンセルするといった決定を下すことになるかもしれません。もしそうなれば小休止をして自分の考えを確かめると、なぜそう決めたのかがわかるでしょう。ということで小休止というねカードが来ております。これまた綺麗なカードなんですけどね。はい、ということでポーズというカードですね。はい次いきますね。さよさん、あ、これだな。さよさんはフェイス、勇気ですね。信頼だったかな。信じる心だ。信じる心、ガーディアンエンジェル。さよさんは今までの人生の経験したすべての奇跡について考えてください。このカードは天がこれからもずっとさよさんを助けサポートし続けることを信じるようにと、伝えています。今あなたの信じる力が重要な要素となっており、それをしっかりと維持することが大切です。このカードに描かれている天使のように、あなたの信じる力が飛翔しようとしています。これはあなたが、飛翔しても安全だというメッセージです。つまりあなたが、ついに心の英知に従うことにしたので、目に見えない恩恵がもたらされようとしているのです。あなたが信念を曲げないという前提で今考えている方向性は合っています。ついに楽天的でいればチャンスやサポートが引き寄せられてきますが、悲観的になると進歩が止まったり遅れたりするでしょう。ということでフェイス、信じる力、毎晩眠る前に 100% の確信を揺るがすような恐れを取り除いてください。守護天使にお願いしましょう。朝になればあなたの確信は復活し高まっていることに気づくでしょう。確信があればどんなことも可能であるということを忘れないでください。ということでフェイスというカードが来ております。参考になりましたら幸いです。はい、ね、あの前結構これ引いてたんですけどね、久しぶりに引くといいですね。だんだんね、昔のカードは引かなくなっちゃう傾向もあるんですけど、昔のカードもいいですよね。はい、ということで次、ハトムギさん、よいしょ、パン、おう、こっちか、ブレッシングですね。はい、こっちは来ております。ブレッシングオブアバンダンス、豊かさの恩恵、これもガーディアンエンジェルですね。今日は天使がいっぱい来てますね、今日はね。あの、聖人が出てこないっていう
あ、ひっくり返ってる、失礼しました。成人が出てこないっていうね、うん、ところがありますね。面白いですね、今日は。はたむぎさんだっけ、はたむぎさんの祈りは天に届き叶えられました。日々の糧と必要なものはこれからもずっと用意されています。恐れや迷いを神と天使に託し、彼らがあなたとあなたの家族を見守ってくれると信じてください。必要なものはどうしたら手に入るだろうかと悩むのはやめましょう。なぜならば神の創造の英知は無限で、何から何まで配慮してくれるからです。神があなたの祈りを叶えた証として前の人たちから贈り物や助けを受け取るようにしてください。神の供給には限界がなく、愛情深い親なら誰でもそうであるように、あなたにとって最善のことを望んでいます。愛し子よ、信じてください。豊かさの恩恵はあらゆる方面からあなたに与えられています。あなたは神の聖なる子であり、天の助けを受け取る価値があります。天はあなたをとても愛していて、物質的なニーズがあることも知っています。これらの要求は、満たされると信じてください。あなたの内なる神の下、導きに従って叱るべき時に行動を起こしてください。そうすれば後のことは神がやってくださるでしょう。ということで、ブレッシング・オブ・アバンダンス、豊かさの恩恵というカードが来ております。参考になりましたら幸いです。はい、次アマモンさんですかね。よしよしよし、とりあえずちょっと読んでみましょうかね。あ、千春さんがメイプルさん、沖縄かおすすめカフェくるくるまって書いてます。これいいですね。ジュンさん、自分の内側のバランスが取れてきているメッセージだったら嬉しいな。旦那さんのことも大切にします、感謝。ということでピーマさん、あれティディさんカードお願いします。いや、あれそうだ、ね、今日トシさんちょっとお休みです。はい、という状態なんですけどね。メイプルさん、山登り面白そう、調べています。ということでね。はい、じゃあちょっと続きいきますかね。じゃあよし、花麦さんは、あ、違う、アマモンさんですね。アマモンさん、ピーマンさん、よいしょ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 、ポン。アマモンさん、アマモンさんはスリープです。このカードね、久しぶりだね、俺。やっぱりこれね、引いてみるといろんなものが出てきて面白いですね。本当に今日成人カード出ないね。本当に全部ガーディアンエンジェルスですね。アマモンさんの問いかけの答えとして、眠りについて探ってみましょう。おそらくもっと睡眠をとるようにとメッセージです。スケジュールから余分なものを削り、夜よく眠るようにしてください。もし落ち着かなくて眠れないのであれば、神と天使に委ねてください。守護天使がバケツを持っているところを心の中でイメージすると、簡単にそれができます。問題をバケツの中に詰め込み、気にかかっていることを天使がすべて天へと持ち去ってくれるというところを心の中で思い描くようにします。夜、安眠できる場所で寝るようにしてください。そして寝具を清潔にして、アレルギーを起こすものがないか確認してください。あなたはより敏感になっているので、化学物質やアレルゲンを、寝室から排除しなければならないのです。そして寝室は暗く静かで涼しいところでなければなりません。神聖な外気が入るならばなおさらいいでしょう。ということで、スリープ、眠りというカードが来ております。参考になりましたら幸いです。はい、ね、久しぶりにこのカードいいですね。ピーママさん、これだな。ピーママさんはこれ、トリンプハント、成功を祝うとかだっちゃう、なんかと思った。よいしょ、です。トリンプハント。成功を祝す。ピーマーさんの成功、ピーマーさんは成功を収め、あなたの望みが形となって現れるでしょう。今までの障害は一時的なもので、守護天使があなたの道からそれを取り除く作業をしてくれています。問題が起きてもすぐに消えてしまう幻想に過ぎないので、心配しないでください。心配しすぎると、問題の方にエネルギーを取られることになります。
問題や障害とはあなたを真に阻むことのできない霞のような雲だと思ってください。今は神や天使、守護天使としっかりとつながっていることが大切な時期です。ストレスがある時など天の助けを求める祈りを忘れてしまうことがありますけれども、このような時こそ創造主と天界のガイドの助けを、引きつけるのに最高の時期なのです。守護天使にとってあなたが障害のない道を歩むことが大きな喜びなのです。植物が最適な養分と日光と水を与えられた時に一番丈夫に育つのと全く同じで、あなたも平穏な環境にいると成長が一層早くなることを知っているのです。心がより穏やかになり、あなたの人生はさらに安定していきます。障害が登場するドラマは今や過去のものです。ということで、トリンプファント、成功を祝いますということで、守護天使来てます。本当に守護天使のカードしか出ません。本当にすごいです。今日は天使が来てる日なんですね。はい、ということで全員終わりましたでしょうかね。まだ他に引く方いらっしゃいますか。大丈夫ですかね。はい、ということで今日は守護星、これセイント&エンジェルスなんですけど、全くセイントが出てこなかったって、すごい日ですね。今日は全部天使が出てきたっていうね。これ半分ぐらいね、聖人がいるんですよ、これ。ね、例えばキリストがいたりとか、あるんですけどね、マリア様とかいたりとかするんですけどね、出てこないっていう。あ、これね、あとマザーテレスとかいる、マザーテレスとかいるんですけどね、こうやって聖人としてね。で、こういうカードが入ってるんですけど出てこなかったっていう、ちょっと面白い日ですね。というか今日は天使に祝福された日ですね。山本さん、ただいま入院中なのでお年寄りに囲われて難しい次第です。眠れない。なるほどね。はい、ということでね、うまく、まあ、参考にしていただければと思うんですけどね。はい、ということで次いきますかね。よいしょよいしょ。じゃあ行きましょうかね。あ、行く。まあ、とりあえず、あ、コバさんですね。はい。よいしょ。はい、コバさんのカードはこちらです。わお、ムーブ。綺麗なカードですね。またこちらもね。ムーブ。動く。ガーディアンエンジェルですね。これは引っ越しについてのメッセージです。おそらくもうすぐ新しい家に引っ越すという意味でしょう。あなたはずっとその可能性を探ってきたので、このメッセージはあなたの考えを裏付けるものです。天使が新しく立派な家を探し当てる手助けをし、現在の家を出る際に細々とした手続きをサポートしてくれるでしょう。これまでの不安があれば、天に委ね、資金や家族のことや他の問題をうまく取り計らえると信じてください。またこれはもっと体を動かすようにというメッセージでもあります。天使は動いて生活に活気を生み出すようにと言っています。音楽に合わせて体を揺らして踊ってみたり、スポーツをしたり、屋外に出てハイキングをしたり、子供たちと遊んでみてください。こうした一連の変化が、あなたの気持ちを一新させてくれます。新しい魅力的な人たちや出来事やチャンスが引き寄せられてくるので、変化に対する不安があるならば、神と守護天使に委ねてください。ということで、ムーブというカードが、来ております。参考になりましたら幸いです。はい、ということなんですけどね。はい。よいしょ。ということです。ということで、これもガーディアンエンジェルスで、天使が出ない。あ、天使ばっかり出るという、今日ね。聖人は出てこなくて、天使が出てこないんですよね。あと、こういうふうに聖人もいるんです、ちゃんとね。いるんですけど、出てこないっていうね。はい。ということで、今日は天使の日ですね。あ、ハーモニーさん来ましたね。はい。ハーモニーさんのカードはこちらです。はい。ブレッシング、オブアバンダンス、先ほども出ましたけど。よいしょ。よいし
高さの恩恵、ハーモニーさんの祈りは天に届き叶えられました。日々の糧と必要なものはこれからもずっと用意されています。恐れや迷いを神と天使に託し、彼らがあなたとあなたの家族を見守ってくれると信じてください。必要なものはどうしたら手に入るだろうかと悩むのはやめましょう。なぜならば神の創造の英知は無限で、何から何まで配慮してくれるからです。神があなたの祈りを叶えた証として周りの人たちからの贈り物の助けを受け取るようにしてください。神の恩恵には限界がなく、愛情深い親なら誰でもそうするように、そうであるようにあなたにとって最善のことを望んでいます。愛しごよ、信じてください。豊かさの恩恵はあらゆる方面からあなたに与えられています。あなたは神の聖なる子であり、天の助けを受け取る価値があります。天はあなたをとっても愛していて、物質的なニーズがあることも知っています。これらの要求は、満たされると信じてください。あなたの内なる神の導きに従って叱るべき時に行動を起こしてください。そうすれば後のことは神がやってくださるでしょう。ということで、ブレッシング・オブ・アドバンダンスというね、ちょっと豊かさのカードが来てますね。はい、チャールさんから、国際通りのヒーリングカフェ、沖縄占いパラダイスおすすめです。あ、ここはね、とりあえず行っといた方がいいと思いますね。はい、コバさん、冷え恐ろしかったら天使さんお願いします。はい、ということでね、スピーチャーテレビのこのカードはめちゃくちゃ当たるということですごく評判なんですけど、カードは当たるもんですよ、っていうか当たるもんなんですけどね、本当はね、原理を知っていれば全然あれなんですけど、なんだろうね、だって偶然はないんですよ基本的に、ということなんですけど、ね、ですから皆さんも買っていただくとですね、この上の方からですね、上の方から買っていただくとですね、自分でも弾けますので、参考に使っていただければと思います。はい、ということで今日はね、天使の回ですかね。はい、ぜひ那覇に行かれてください。沖縄いいんでね、僕もそう、またどうしようか、5月の28日でしたっけ、沖縄ヒーリングパラダイス、スピコンっていうかね、そのスピーチャーの総合見本市のがあるんですけど、また行きたくなっちゃいますね。今のカードはね、セイント&エンジェルスですね。こちらです。セイント&エンジェルス。ね、これ、セイント、聖人と、天使のカードなんですけど、聖人が今日1枚も出なかったというと、でも面白い日ですね。珍しい日です。全部エンジェルだったっていう今日ね。今日エンジェルで、さっきもね、引いたのがデイリーオラクルオブエンジェルスですから、もうエンジェルの日ですね。今日は天使の日ですね。はい。ね、チラミュー水族館はいいですよね。あ、チュッチさんどうもありがとうございます。いっぱい書いていただきましたね。だから5月28日ですかね、その行こうかどうか僕は悩んでますけどね、沖縄のね、ヒーリングパラダイスけどね、よかったら皆さんも出店することもできるし、そこで会場でね、いろいろ試してくることもできるんでいいと思います。だからヒーリングパラダイス出て、沖縄いろいろ回ってですね、帰ってくるっていいですね。また5月に行くとね、また、なんでしょうね、いろいろこう、スコールみたいなね、雨がいっぱい降るっていうのが体験できるかもしれませんね。沖縄らしいかもしれないですけどね。だちょっとほら、沖縄って本土と違うから、そこがね、楽しめるとこいっぱいありますよね。ワクワクします、やっぱ行くとね。あ、また沖縄らしい感じをね、体験できたということでね、ありますけどね。はい。ということで、またお会いできればと思います。今日はね、天使の日なんですけどね。はい。ということで、今日はね、これぐらいにいたしましょうかね。はい。どうもありがとうございました。今日ちょっとトシさんがね、都合により来れなかったので、私が急遽代役で、放送させていただきました。ということで、またお会いしましょう。では、さよなら。天使の日でした。沖縄の実出るから、沖縄の実ちょっと出してみます、頑張って。沖縄の実、これ沖縄の実、これ
よいしょ。よいしょ。音楽どうしようか、ね、うん、沖縄行きたいですね、またね。はい、それではお会いしましょう。